したことが。本当に反省しちゃった。相当入ってたと思います。いや全部入れようと思ったのに。あ、目標設定そこだったんですよ。なんか思ったの上手くなかったわ。もうちょっと俺たちを焦らせてくれよ。いや焦ってくれよ。焦ってくださいよ。焦らなきゃいけない。続いては特別企画ビンゴシューター。今回はチームバスケットボールということでバスケにちなんだゲームをご用意いたしました。ではまずはルールを説明いたします。縦4列横5列に並んだ合計20個のゴールをめがけてピンクゾーンブルーゾーンに分かれたプレーヤーにシュートしていただきます。面白い。それぞれ4回ずつ打ち終えたら最後の15秒間は全員で乱れ打ち、1人で何球シュートしても構いません。ゴールに入れば10ポイント、さらに縦もしくは横でビンゴが揃うと30ポイント獲得となります。これはうまいよね。チームバスケですよ。野球ですよ。逆ですね。試合出たことないけど。でもこれをやりに来たようなもんだもんね。そういうことです。だから本当もっと点差つけとかなきゃ。本番で力を見せられるかどうかですが、ちょっと気になったんですが、落合さん、